秋田の出身で、5年くらい前に移住してきました。はい。そうですね、最初はお茶屋さんに入って、半年ぐらい働いてから、自分で苔の生産始めました。農業を仕事にしたいっていうのはずっとあって、でその中で、どうせ作るなら自分の好きなものを作りたいっていう部分で、重なったのが苔だった感じですね。幼少期から苔が好きで、その時は苔っていう認識もなくて、ただその何生産するかなってこう考えた時に好きなものってなんだろうなってその時に幼少期のことを思い出して、あれは苔だったな、山も近かったんで、はい、行くといっぱい苔ありましたね。今だいたい3単くらい、の面積でやってる感じですね。主には、庭用の苔で、砂苔、杉苔、灰苔、筆苔あたりがメインで、あとは、インテリア用として、小屋の万年草やオカサ苔、小坪苔とかヒノキ苔も大体15種類くらい、やってます。本当始めた時当初っすね、何作ってんの苔だよって言うと、やっぱりどこに売るのとか育ててどうすんのとかよく言われてましたけど、今はなんかいいの見つけたねって言われますけどね。質ですね、苔の質ってなんだろう、他の農作物と違ってやっぱり基準ってないので、やっぱ生産者側がいい品質を出すっていう部分では気をつけてるところはあります。その苔にはその苔の好む環境だとか、ありますんで、日向用の苔であればしっかり日向で育てることでその苔本来の特性をちゃんと生かすことができるかなと思います。そうですね、最初の頃は本当失敗ばっかりで、今はだいぶ安定してきている部分はあるんですけど、やっぱ今度はインテリア用の苔をもうちょっと生産の方力入れていきたいなと思ってるんで、夏とか、夏をどう超えるかとか、そういった部分ではまだ課題はあるかなと思います。なるほど。山から取ってくるって言っても限度もあるし、基本的にはそういうことはしたくなくて、いかに効率よく増やしていくか、でその生産した苔を皆さんに使っていただきたいなと思ってます。やっぱり砂苔とか灰苔とかがメインで、乾いてるんですけど、今でもですね試験的にいろんなので試してはいるんですけど、どっちもどっちっていうか、麻布の方を好む人もいるし何もない方を好む。ただ縮むっていう縮むじゃないですか、麻布の縮む分だけ計算してやれば縮まないんで、何にもないとびっくりするぐらい縮むんですよ。3分の1ぐらいになったりするんですもんね。何のために1年やってたんだっていうぐらい縮む。半日陰で育った砂苔が日向で育つのかって言われると難しかったりする、ね、だから砂苔は砂苔でちゃんと日向で育て、そうすることで質自体も良くなるし、だからさっき言ったその色味重視じゃなくて質重視、苔本来のその湿度を保つために密になるとか高さが均一であるっていうところは、そうしないと出てこない部分あるんで、風通りすぎると竹伸びないんで、すぐ葉っぱ開いちゃう。これで避けた方が竹が稼げる。でちょっと他の苔と一緒にやることで、勝手にこう、一緒に成長してってくれるんで。それは1日1回水やりな感じですか？そうですね、やれれば、俺結構水やんないですけど、やればいいんですけどね。
これはですね、やっぱ天然物がほとんどだったと思うんですよ。なのでその中でやっぱり生産したものにこだわって、で、もちろんそこには質、こだわっていきたいなと思っていて、で、生産した苔を使うっていうことが認知してもらえるようになればいいなと思ってます。今生産者さんを募って今は5名ですね。はい。そうですね。静岡の方もいらっしゃいますし、あとは岐阜県や関西の方もいらっしゃいます。で、その土地その土地に圃場に合った品種で苔を育てたりだとかしていきたいなと。なるほど。道草としてもインテリア用の苔がやっぱ安定して供給してくれるね生産者がいて初めてやっぱり商品ができると思うんで、もう頑張っていただきたいです。はい、頑張ります。じゃあどうもありがとうございました。ありがとうございました。